あ、皆さんどうもこんにちは。ここは東海道新幹線新横浜駅です。今日は7月の20日木曜日なんですけども、今もう1時前になるんですけども、今日はですね、まあ、とてもね大事な日になっておりまして、東海道新幹線で使われているアンビシャスジャパンなんだっけ TOKIO さんですねの車内チャイム、今日で終わりなんですね。はい、なので、まあ、聞き納めというところで、まあ、今日の動画としましてはありがとうアンビシャスジャパンというところでやっていきたいと思うんですが、今回は光号ですかね。はい、ちょっとこの後の新幹線の接続的に望みでもいいんですけど、ちょっとあの東京新横浜間で指定席使うのさすがにちょっとバカすぎますんで、はい、まあ、自由席で行きたいと思いますので、よろしくお願いします。この後12時54分光646号に乗ってとりあえず東京まで行こう。で、品川でねチャンチャンチャンチャチャンが流れて、最後の東京でねチャンチャラララララランみたいな感じでもう完全に制覇していきたいと思いますんで、とか言ってこれで JR 西日本車両だったらもうねあの企画丸つぶれなんでも最悪なんですけども、さあ JR 東海の列車光643号新大阪行きが出発です。はい、行きましょうか。またね、横浜はまあ後に来ることにはなると思いますけど、ワンチャン8月来るかもしれないしね。さあ来ました、光 N700S。 あ、 JR 東海だ。あ、よかった。ということでアンビシャスジャパン無事企画成立です。さあよろしくお願いします。さあ車内に乗り込んでいきます。新型車両 N700S の JR 東海が所有している車両です。最新型車両なんですけどね、本当に快適です。まあ、当列車光号ですので自由席は1号車から5号車、まあ、結構混んでる印象ではありましたけども、なんとか無事に窓側の座席座ることができました。この新横浜駅を出発しましたら、まあね、もう終点東京までは、まあ、途中駅品川、そして終点東京という順番になっています。で、ここで簡単にではこのアンビシャスジャパンについて、まあ、少し話をしていきたいと思いますけども、まあ、こちらのアンビシャスジャパンですけども、JR 東海がですね、まあ、キャンペーンとして2003年頃ですかね、はい、キャンペーンとして、まあ、行われていたんですけども、まあ、そのキャンペーンソングとして制作されましたジャニーズグループ TOKIO の通算28作目のシングルの楽曲ということになっています。で、まあ、こちらの曲なんですけども、まああのね、JR 東海のね、あの昔走っておりました700系新幹線にね、アンビシャスジャパンっていうロゴがね貼られていたりとか、まあ、そういうこともあったんですけども、車内チャイムとしましては2003年の11月24日より JR 東海が保有する新幹線車両の車内チャイムとして使用されるようになったということになっております。昔とかはね、なんだっけな、あのちょっとあのなんだっけな、あの光チャイムとか小玉チャイムとかなんかいろいろあったような、あー待って、全然なんか急にちょっと吹っ飛んでしまったんですけども、まあそういう経緯で、まあそのキャンペーンから、まあ、このようなねチャイムが、まあ、今回導入されていたということになるんですけども、まあ全部で2種類ありました。始発駅発車、そして終着駅到着前にこの歌い出しの部分が大体10秒ほど、そしてもう一つが途中駅到着前、そして発車後にサビの部分大体5秒ほどというこの2種類が流れていました。もうちょうどこれは湘南新宿ライン E231系かな、15両だったら、ああこっちは E233系か、今ちょうど武蔵小杉の辺り通過してますんで、まあ、品川がね近づいてきたぐらいでその途中バージョンが流れると思います。チャンチャンチャンチャチャンっていうやつがね流れると思うんですけども、まあ、こちらのねこのアンビシャスジャパンですけども、今年の2023年の2月の16日JR 東海は新たなキャンペーンとして会いに行こうの展開に伴い本局の車内チャイムとしての使用を終了することを発表したというところで、まあ、ちょうどね今僕これ乗っておりますのが、まあ、この同じ年の7月20日ですから、まあ、ちょうど最終日ということになって、まあ、次の日からねこの新しいテーマソングである会いに行こうと、
いうものに変わっていくっていう形になっています。で、まあ、会いに行こうはね、なんかね、あ、なんだっけ、会いに行こうみたいな、どんな時でもなんか踏み出す一歩が、なんだっけ、あ、なんだっけ、僕と今日を変えてくみたいな、なんかそういう感じの曲なんですね。まあ、それが多分ね、あ、まあ、まあ僕はね、あの変わってからまずその東海道新幹線乗ってないんで残念ながらわからないんですけども、まあそんな感じので、なんかね、そっちはどうやらなんか全部同じメロディーなのかな、なんかそう、その会いに行こうどんな時でもとか、なんかそこら辺のなんかワンフレーズ的な感じになっている模様です。まあそれもね、まあ、今後東海道新幹線をね、あの、まあ、使う時にちょっと楽しみにしておきたいなと思っているところ。さあ、そんなわけで、皆様聞くことができたでしょうか。チャンチャンチャンチャチャーン、いいですね。やっぱたったね、このタンタンタンタタンってね、あの、何、単音で言うと音5個しかないんですけどね、もうそれだけでもやっぱ聞いてていいよなっていう思ってしまうこのね、心地よいメロディーなんですけども、まあ、このアンビシャスジャパンのですね、この歌詞の中には実は東海道新幹線で使われているのぞみ号、そして光、この2つの歌詞が登場してきます。例えば1番でしたらね、例えて言えばロングトレイン、風切り裂いて走るように、未来に向かってまっしぐら、まだまだ出てこないですよ。次です、突き進めば望みは叶う、ここでね出てきます、望み語です。立ち止まらない、振り返らない、やるべきことをやるだけさっていうね、この1番の部分に望みが登場してきます。で、次の2番なんですけども、例えて言えばロングトレイン、夜を貫き走るように、光に向かってまっしぐらっていうところで光がね出てきます。光に向かってまっしぐらというところで、1番には望みが叶う、そして2番には光がそれぞれ登場してきます。なんですけども、こだまはね、あれ、なんか今231のなんか総武線のなんか塗装いたな、まあ別にいいんですけども、こだまはね出てこないんですよね。はい、なのでここでちょっとこだまに乗るんだったら、まあなんか望み、まあ本当だったらね望みに乗りたかったところではあるんですけども、まあちょっとこの後のね予定の兼ね合いでちょっと望みには乗れなくて、まあ運よく来たのが光だったのでね、まあ開業当時の1964年からあるこの光号に今回はね乗車させていただいたということで、当列車まもなく東京南の玄関口品川に到着します。さあ、そして新幹線は当駅品川を出発していきます。次は終点東京です。なんか反対の新幹線も走ってる、ちょっとなんかね、なんか自分が動いてるのか自分が動いてないのか今一瞬ちょっとなんかわけわかんなくなりそうな感じではありましたけれども、まあ通る下もしっかり走行しています。走行しているというのがちょっと変な表現ですけども、で、まあ一部の列車というか、本当あのもう大体ほぼね、あのパーセンテージにすると何パーセントかわかりませんけども、まあ、品川をね終着、あれ品川終着っていうか品川止まりの列車はいなかったかな、あれ品川始発の確かね列車は1本だけいたんですけど、品川止まりの列車がいたかはちょっと今ど忘れしちゃったんで、まあ、あれなんですけども、あのごく稀にそういう列車もあるというところなんですけども、さあちょうど画面の奥から見えてきました、あれは JR 東海のあの車両基地、大井車両センターですよね。そこに行くための伏線の線路、
また N700系、もう全部の車両が N700系です。で、まあ、大体高輪ゲートウェイからこの田町の間で、まあ、今これだと進行方向に向かって右の方にカーブしていくんですけども、まあ、そこでねちょうどこの線路が合流してくるという形で、まあ、もうここから先はもう本当にもう何もその営業列車も走るわ、回送列車も走るわっていうところで、本当に過密ダイヤに、もう過密区間、もう日本で一番忙しい区間、新幹線といえばやっぱここなんじゃないかなというところで、まあ、もうそろそろ多分チャイム流れるかな。さあ、そんなわけで着きました終点の東京です。いやー、なんか感動するものがありましたけども、まあ、今日もちまして、アンビシャスジャパンは終わり、明日からはね会いに行こう、新しい曲、残念ながらいつも私このまま仙台帰らないといけないので、明日のね新しい放送を聞くことはできないんですけども、まあ、とはいえね、とても素敵な素晴らしい曲ですから、今後もね東海道新幹線が長くサザンチャイム愛されることに期待して、動画はここで締めたいと思いますね。まあ、とりあえずじゃあ動画はここで一回終わりたいと思います。この後は東北新幹線小町号に乗ります。今日よりなんか秋田新幹線復活したらしいんですけど、ね、まあ、動画は僕もあと撮らないので、はい、じゃあそんなわけでどうもありがとうございました。